はい、さい、ワイド、ワイド、ワイド。はい、皆さんこんばんは。今日は8月30日です。もう夏が終わりますね。時刻は午後7時を回りました。伊波大師の闘牛列伝の時間です。さあ、この番組は沖縄伝統の文化である闘牛、牛浦姓について語っていく闘牛情報バラエティ番組となっております。パーソナリティは沖縄唯一の闘牛実況アナウンサー、伊波大師がお届けしていきますよ。どうぞよろしくお願いいたします。さあ、ちょっとね、もう本当に闘牛大会がいつ再開できるかわからない状況の中、本来であれば、今年全国闘牛サミットというものが、開催予定でした。去年はね、残念ながら中止となってしまったんですが、まあ毎年、この岩手県、新潟、島根県、沖ノ島、愛媛、宇和島、鹿児島県、徳之島、で、沖縄、と、各地域持ち回りで、年に一回大会を行うんですが、今年、去年か、一回延期になったのが、新潟県小千谷ですね。小千谷の闘牛が昨年は開催することができなかったんですが、今年9月の4、5で開催する予定だったということですが、これは、いつもでしたら、全国の各自治体も、そこの、開催地に行ってですね、いろんな交流会とか意見交流会などを行いながら、で、来年からのこの開催地をどこでやるかとか、そういった話し合いを、行政、そしてこの闘牛組合団体で話し合っていくわけですが、今回はそれもリモートで行うことになったそうですね。9月5日の日曜日に、各自治体と、組合のこういった話し合いなどは、リモートで行うことが決定しているということですね。さあ、そしてその中で、大会自体はこれどうなるんだろう、そこの方、情報はまだ聞いてないんですが、ホームページを見ると、9月5日、載ってますね。9月5日日曜日に、第24回全国闘牛サミット in 小千谷大会。記念大会として予定していた9月場所は、新型コロナウイルス感染症拡大に伴い中止となりましたと。だから大会自体は中止ですが、全国サミットのこの協議会の総会は、はい、リモートオンライン会議にて開催が決まっているということです。午前中朝10時から お昼過ぎまで、僕は昼3時頃までって聞いてるんですけどね。そういうふうに総会はオンラインで開催することが決定しているということです。あ、中西さん。はいはい。いや、今、牛の話をしていたら、ヤギの人が登場しました。あ、すいません、中根さん、ちょっと普通に名前呼んでしまった。はいはい。あ、もしかして届けに来てくれたんですか、はい、あ、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、3分だけ。オンエア中？オンエア中です。だから、中根さん、俺中西さんから受け取るものあるけど、7時になったらずっと生放送だからしばらく受け取りきれないけどなと思ったら今スタジオの外に見えたんで、はい、うるま市石川ヤギとそば太陽の中西さん来てます。はい、こんばんは。はい、こんばんは。闘牛大会もなくて。ああ、そうですよね。なんか僕太陽でしか最近ヤギ汁食べてないですね。あは、うん、僕もそうですね。あの、食べる機会がないですよね。そう、前までだったら大会があると、はい、特に大勝負になったりするとみんなやっぱ祝勝会はヤギにするんですよ。ああ、そうですね。よく注文もありました。あ、闘牛関係者からもありますね。あります。よくあります。はあ、はあははあ、はい、感謝ですね。いつも自分たちで作るのではなく、もうちょっと牛に集中したいから、そういった配達してくれるところが近くにあると助かるのかもしれない。はい、そうです。そうなんですよ。実際大会の時って、はい、結構みんな大変なんですよね。そう、まあいろいろね。何十人分の、はい、牛は試合出さんといけないのに、はい、お祝いの準備もしとかんといけない。はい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 、うん、だからそういう風に配達もしてくれたら。そうですね。はい、あのガスも全部すべて用意しますので。じゃテーブルも、じゃ主催者っていうかこの牛舎の人たちが用意するのはゴミ袋だけでいい。ゴミ袋と食べるところぐらいじゃないですかね。うん、はい。で、じゃあ翌日返すのは寸胴はまた回収しに行きます。はあ、はい、どこでも行きますよ。名護でも、糸満でも。はい。何人前から？30人前から、
受付してますね。はいはいはい。はい、あれがいいよね、あの、油の量を選べるっていうのが。そうなんですよ、はい。油の量が調整できるっていうのが、あの、油を配達の時には別皿に置いといて、そうですね、はい。透き通ったスープ入れて、ちょっと、油多めがいい人は自分でスプーンで流していく。そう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 。あれで調整できるから。そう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 。女性はまた嬉しいかもしれないね。そうですよ。油あっさりがいい人もいればね。うんうん、でまた終わったらまたこれをまあ翌日ジューシーにしたりご飯入れて。はいはい。で炒め物したり。いいですね。いやだからもう6月からずっと闘牛大会が延期になってるから。そうなんですよ。太陽のヤギ汁があれがあるからね、はい、太陽ができる前は、はい、お店でヒージャー食べるっていう習慣なかったんですよ。あ、中西さん自身もありました、あの人の家以外で、はい、お店でヒージャー食べるっていうことありました？自分がお店オープンする前。一応、はい、よく僕好きなので、沖縄市の南山行ったり。ああ南山、はいはいはい、はい、まあどっちかって言ったら飲んだ後の帰りにヤギ食べて帰ろうっていうのが。あ、石川だったらまだあの時はどんぐりがあったから、はいはい、今もあるじゃないですか、ね、だからどんぐり今もあります。はい、ただどんぐりもよく行きますよ僕も。どんぐりさん飲んだ後に行くイメージじゃないですか。あ、飲んだ時のヤギは最高なんですよ。俺昼間で本当に食事としてですよ、はい、酒関係なしにヤギ食べてるのは太陽だけかも。そうですね、最初は12時1時までやってたんですが、はい、まあ人員の問題もありの、うんうんうん、昼間ランチが忙しくなってきて、はい、昼間にシフトして、ステーキを出し始めて、お子様ランチも出し始めて、はいはいはい、で業態が変わってきて、あ、昼間でもヤギ汁食べる人ってこんなにいるんだなってっていうことで、うん、なおあっさりあっさりに。なるほど。そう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 。味も変えていったんだ。そうですそうです。最初の時のヤギ汁ではないですね。僕も油どっちかって言ったら入れる方なんで。うんうんうん。こってり派だったんで、もうドロドロですねもう。最初は。はい。へえ。そう懐かしいですね。そっか。そう、もうすぐやがて5年になりますね。もう普通に、あ、今日焼き食べたいなって言って気軽に行けるようになったからお店ができて、はい、はい、そうですね。あ、そっか、もう明日で9月1日じゃないですか、はい、来月の10月10日で初めてキッチンカーで商売したのが始まりです。10月10日うん、だから丸5年ですね。はあ、はい、じゃあ10月10日かでも5年目を迎え、5年に5年になる、はい、キッチンカー買ってよしやるぜって言って始めたのが5年、もうない、おかげさまで、もう本当に皆さんのおかげで。そうだね、最初はあの店舗ない時は、はい、キッチンカーで引いちゃうったんですよね。そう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 、元 NTT 前の、はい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 、はい、前駐車場を石川の、うん、松田工務店さんから借りて。そっからもう店舗増やしていって、はいはいはい、すごいやっさ。そこでね、うん、なんかガチ飯グランプリっていうお祭りに呼んでいただいて、うんうん、うん、それで出店を重ねてみたいな感じですね。すごいすごいな。でそこから今はヤギラーメンとか、そうそうそう、ヤギボロネーゼ、はい、あのまだヤギピザも一応あります、あります、あります。ヤギピザあれ結構うまいんですよ。はい、あれ美味しいです。ヤギピザうまいですよね、はい、でヤギのボロボロジューシー、ボロボロジューシー、あとヤギ鉄板、ヤギ鉄板料理、はい、ヤギカレー、ヤギカレー、ヤギシチュー、ヤギ串、ヤギ串、金玉の刺身はいつでもあるっていう、年から年中あります。切らしたことないです。ヤギの金玉は切らしたことない、はい、もう常にストック置いてるんですね。はい、あります、あります。で、あれ他の店舗行っても、はい、あ、ごめんなさい、今日は抗がん金玉ないですねっていう店舗あるじゃないですか。はい、切らさない、これはもうこだわり。はい、そうですね。へえ、うん。ストックしてますね。面白いなぁ。いや、中西さん、あ、そうか。今日はまた明日のちょっと僕、うん、受け取るのがあって、じゃあ一曲ちょっと長めの曲かけてる間に中西さんから商品受け取りたいと思います。はい、伊波大使の闘牛列伝生放送で。この後8時までお届けしていきますよ。闘牛関係者も聞いてるはずなので、今後闘牛で祝勝会、今回こっち料理作るの大変だなと思っている方は太陽に
ヒージャージュ。待って、ヒージャージュ以外もできますよね、はい、汁物。あ、もちろんです。はい。うん、最近多いのが、牛汁も受けてるんですよ。牛汁もっていうの？オプションで。まあ、焼き汁を注文したお客様に限りなんですけども、はい、牛汁もないねっていう声が結構多くて。うん、だから、牛汁30人前の焼き汁30人前みたいな。はいはいはい。っていう感じで、オプションで、受けることはありますんで。中身汁もちょっと挑戦したことないんですけど、うん、できます。あ、はい、できます、はい、できます。何でも言ってくれれば。僕らもこの間ドラマ撮影してる時には中身そばを、ね、はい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 でしたね。ああ、そうですか。じゃあ、はい、ヒージャージルとか、はい、その相談に乗ってくれると、はい、いうことですので、ぜひ太陽に店舗に食べに行くのもいいんですが、うん、刺身とかも冷凍で、ね、販売もしてるので、はい、いろんな部位なども、はい、あと牛ステーキも人気じゃないですか。そうなんですよ、うん、で実はアンガス牛のサイコロステーキの方が出ます。はい、石川店ヤギとそば太陽っていうのがぶっちゃけ一番売れてるのがステーキなの。ステーキです。アンガス牛のステーキですね。わかる、はい、俺さ僕はヤギが好きだからヒージャー食べに行くんだけど、はい、あちこちから注文、はい、声聞こえるんですよ、はい、すいません、ステーキ 200g とか、はい、ステーキ 300g とか、はい、ステーキ率高いなと思ってたんですよ。ステーキまた安いんですよね。ヤギ汁とセットっていうか、100g からステーキ頼めるんで、はいはいはい、580円でできるんで、はあ、はい、なので、まあ、200g が980円、うんうん、でどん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  400g ずつ増えて1キロとかもできるんですよ、実は。ステーキ、はい、ステーキ1キロ。そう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 。これ1キロで注文した場合いくらになるの？いくらだったか今忘れたんですけど、1キロ刻み400円なんで、かける1キロです。はい。ですね。いや、ステーキ分かる。人気をね。そうそう、100グラムずつ、400円ずつ上がりますね。石川でも、うん、まだ知らない人をね、ヤギしか置いてないと思ってる人ももしかしているかもしれない。そうなんですよ。最近よく聞かれますね。ファミリー層が多いわけ。はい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 。だから子供はハンバーグ食べたり、うん、そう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 ですね。お子様セット食べたり、はいはいはい。あとラーメンもあるから通常のね、はい、うん。お子様ランチにガチャガチャがつくんで、子供ファン多いですね。でプリンも置いてるさね。プリンもあれ、プリンがですよ。またウルマプリン美味しいんですよ。美味しいね。はい。いろいろとせっせと毎日作ってます。ぜひ。あ、そういえば、はい、林さん、明日のちょっと告知。あ、いいです、いいです、いいですよ。もちろんもちろん。いいちょっと他社の番組で、うん、明日の1時半以降ですかね、1時10分か10分、うん、なので放送終了後1時10分からちょっととある某ラジオ番組でちょっと告知させていただくんですけども、うん、はい、今日ラッキーですね。あ、そうか、もう一応じゃあ特別にフライングして行っちゃっていいですか。行っちゃいですか。はい、じゃあタイさんお願いしてもいいですか。明日まずラジオ聞いてもらいたいのがもたけくんになるけど、僕らいつもうるま市の宣伝しようということでRBC の方で、はい、ナーティーチうるま市っていう、はい、凛太郎さんと奥高周りにね、このうるま市のいろんなものを PR して、紹介してるんですけど、はい、明日太陽の紹介の番で、で中西さんなんかリスナー特典つけた方がいいんじゃないという話から、中西さんのねリスナー特典いつもぶっ飛びすぎなんですよ。いいですか、明日ラジオの放送終了後だから多分1時半頃かな、お昼、はい、からですね、はい、9月1日水曜日までのこの2日間ですね、2日間、はい、火水のこの2日間限定ですが、はい、なんとヤギ汁を中西さんいくらだった、税込み2000円で食べ放題。入った2000円で食べ放題でしょ、はいはい、2000円で食べ放題を食べ放題、これ明日の、1時半以降からですね、はいはい、RBC のラジオのこのオンエア終了後ということになるので、はい、だからオープンに行ってもそれはまだやってません、やってません、はい、1時半以降です、はい、で火曜日だけがちょっと4時半ラストオーダーの5時に閉まっちゃうんですけども、うん、水曜日に関しては、はい、もうオープンからクローズまで、7時まで7時まで7時ラストオーダーですね、19時ラストオーダー、はあ、これいいな、はい、オープンは11時からですね、まあ、うるま市にね前ね2000円で焼き汁の食べ放題、うん、僕もよく行ってたんですけども、よかつのはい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 、前やったのこのキャンペーン、1回なんかで、はい、ラジオの告知とかでやって、うん、もうすごい糸満からも来るわ。よかつからも来るわ。
旅客にあったんだよねこれみたいな。そう、はい、ありがとうって言ってみんな感謝されましたね。6杯ぐらい食う人いるよ。いますね、いますね。でもほとんどの人がやっぱ3杯でやっぱりギブアップしますよ。うん、まあ普通はそうよね。うちのでもヤギ汁ちょっとあっさりして、はい、油も入れたり入れなかったりできるんで、うん、結構パイス、3杯4杯いけると思います。はあ、はい、食べようと思えば。なるほど、これ明日のじゃあ、はい、1時半以降、はい、いいですか、か、明日のこの1時半以降で火曜日水曜日のこの2日間限定ですからね、はい、2日間限定2000円で食べ放題、はい、行うそうですので、まあ、もうコロナでね、はい、まあ、言い方当たってるかわからないですけども、一生懸命育てたヤギちゃんが、うん、もう今いるのでいっぱい餌代もかかってこれね、はい、まあ、だからこれね、だから闘牛もずっと大会中止中止で、はい、もうみんなちょっと ね、だだ昨日ひらめいてね、うん、本当だったら全頭餌だったじゃないですか。あ、そうそうそう、はい、だからもうそれもちょっと もっとやっぱりもうちょっとの辛抱、うん、うん、ね、頑張ろうということで何かできないかなということで、明日ちょっと担当だったんでね、はい、ナーティーチウルマの、うん、いいんじゃないですか、僕も食べに行こうかなと思ってくらいですよ。いや、ちょっと俺今週は水曜日に備えようかな、迷子だな、はい、分かりました、ですよ、はい、はい、ありがとう、時間無制限なんで、うん、11時に行って、うん、まあ、一旦お店出たらダメなんですけど、はい、2時ぐらいまで行ってていいですよ。あ、もうずっとそのテーブルでずっと食べるんだったら。定時やつさ。一回ジャンプジャンプしてね。仕込みが読めないね。うん、まあ一応、大丈夫です。わかりました。はい、じゃあここで1曲かけてる間にね。はい。はい、中西さん、ちょっとまた入れ替わっていただきましょう。たくさん来るはずね。だからよ。お送りする曲、金倉聡伝説のチャンピオン、いきましょう。